Hey guys, welcome back to Blue Reflection. We're gonna try to finish Chi's, finish her bonding episode so far. And then we probably move on next to the next chapter. Let's get more girls into the everyday life. So, let's try to finish hers. Yep, we're on her last one. She did hers in the last part, if I knew that was gonna be the last one. Thank you for today. Thank you, Chi. I had a great time. Yeah, I had fun too. It's kind of sad to say goodbye to you. Yeah, because she's so adorable. You just want to you don't want to leave her. Okay, I'm ready to turn it in now, you crazy fool. I'm so happy that we helped Foo regain control. Is everything okay, Hana? I was just thinking, you're always calling people by nicknames, Yuzu. How do you even come up with all of them? Huh? I don't know. I don't think much about them. I just do it to be friendly. Besides, Heron calls me Azuru. That's a nickname. So I figured I'd give them all nicknames right back. I guess that makes sense. Right, Azuru's name is Yuzuki. Heron calls her Azuru, so I almost forgot. On the other hand, Heron calls me Lion and her name. That one goes by their real names? Hmm? What's with that look? Nothing. It's nothing. One's more like friendlier than another. Or more outgoing than another. I don't know what she's gonna say about this. Excuse me, but would you mind waiting for me for a moment? No problem. Where are you going to get a ticket for a piano concert? That's great. Do you go to concerts often? No. Even if I want to go to a concert, the ticket prices and transportation costs usually put a damper on things. Then why this one? Because I would love to listen to this pianist play. Wow, they must be really pretty impressive then. Yes, to my knowledge, he's the greatest pianist in the whole world. That's high praise, but well deserved. And because of his wide world fame, he rarely comes to Japan. I see, but if he's that popular, could the tickets have already sold out? Huh? I shouldn't have said that. I'm buying that ticket right now. Hopefully there's still a seat available. Weird, she's not using any covers. Must be really warm. Ne, Kaori, 放課後時間ある? Rikujoubuには戻んないよ. 何度も言ってんじゃん. そう言わないで. 走らなくてもいいからさ. 走らないのに行ってどうすんの? リカは私にタイムを測ったり、ドリンク作りだけさせる気？そういうわけじゃ。もうパスパス。言っても邪魔なだけだって。それに今他にやりたいことあんの。やりたいこと？そうなの？それって何？ゲーム。またスマホ？香りそればっかじゃん。 もういいじゃん。私のことなんだから。ほっといてよ。なんだか喧嘩してるみたい。あの二人はいつもあんな感じだよ。
リカチンはカオリンに陸上部に戻ってほしいんだね。リカチン？カオリン？吉村リカちゃんと三井かおりちゃん、二人とも同じ中学の陸上部出身なの。でも Must have been a shock. ねえ、かおりは私よりも早いのにどうしてやめちゃったの？もったいないよ。早いって言ってもたかが知れてるじゃん。頑張ったってインターハイに出られるとも思えないし、私の中で陸上は終わってんの。でもインターハイが結果だけが全てじゃないでしょ。みんなでバトンをつないでいく感動とか、そういうのだって。それはリカ、あんたの考え方だって。それはそうかもだけど、あ、ほら、ミキ先輩もきっと会いたがってるよ。それは会いたいでしょ、ミキ先輩。うん、まあ私たちが陸上を始めたきっかけだもんね。最近また100メートルの記録を更新したんだよ。だからよかったら香織も応援に。ごめん、やっぱパス。え、先輩が頑張ってるならそれでいいよ。また何かあったら話聞かせてよね。じゃあね。カオリ、ちょっと。二人とも先輩に憧れて陸上を始めたんだ。私も誰かに憧れてる時期があったな。ひなちゃん、リカチンが気になるの？あ、うん、元気ないみたいだから。かおりちゃんのこと考えてるのかな。どうなんだろう、でもすごく深刻そう。気になるなら話しかけてみたら？うん、それもそうだね。吉村さん。え、あ、白井さん。あ、ひな子でいいよ。あ、そうなんだ。うん、じゃあ私もリカでいいよ。そう、わかった。リカ。何？その、どうしたのかなって、元気ないみたいだったから。リカ？誰にも言わないって約束してくれる？もちろん。絶対秘密だからね。実は陸上部の部室で隠しカメラが見つかったんだ。隠しカメラ？それって盗撮だよね。うん、まだ犯人は捕まってなくてすごく不安で、それに事件のせいでみんな練習に身が入らないの。部の雰囲気も暗いっていうか。そうなんだ。盗撮か、それは許せないよね。よし、ひなちゃん、ゆずたちで犯人を捕まえようよ。え、だって放っておけないでしょ。助けてくれるの？そうだよ、ライムたちに任せて。She's like, I haven't said anything in a while. やってみるよ。みんな、ありがとう。
それじゃあリカ、その時の詳しい状況教えてくれる？もちろん。カメラが見つかったのは昨日の放課後なんだけど。うまくいけばフラグメントを手に入れられるかも。どういうこと？盗撮をするような人がまともな精神状況だとは思えない。それにされた方だって相当ショック。そういった感情が強く揺れ動くときは暴走する人が現れやすいの。え？じゃあ犯人捜しを引き受けたのって？それはもちろんリカチンのことが心配だったからだよ。あくまで目的はリカチンを助けることで、ついでにフラグメントも手に入ればって話。利用するみたいでちょっと罪悪感もあるんだけど。ユズは気にしすぎ。お互い得するなら何も悪いことはないでしょ。ユズがよく言ってるウィンウィンってやつだよ。そうなのかな。ウィンウィンってそういうことなのかな。だけど犯人を探すって言ってもリカちゃんからの情報だけじゃ何もわからないね。もう少し手がかりが欲しいね。聞き込みをしよう。 So, the people and Tom, another chick, because that'd be freaking funny. そうだね。こういう生徒の噂を知ってそうなのは。Come on, you should know exactly who that is.着信ないかな。Okay, we got nothing here.他に誰か知ってそうな人っていないかな。エコ、of course。そうだ、アコに会いに行ってみようよ。何か知ってるかも。The one who's always digging her heels. ナイスアイデア。そうだね。あっちゃんなら調べてるかも。放送室に行ってみよう。Liam just spoke perfect English right there. That's a fine idea.
So... その件ならもう犯人捕まったよ。え？嘘？マジもマジ、大マジだって。犯人は2年の長戸美希って先輩。そっち陸上部員で次期部長だって言われてた人だよ。同じ陸上部の人だったんだ。人間、裏では何を考えてるか分かったものじゃないね。努力家でインターハイも夢じゃないって言われてたのに、なんでだろうね。Man, something else must been going on. そうなんだ。今回はハズレみたいだね。誰も暴走しなかったみたいだし。もうライムは。犯人は無事に捕まったんだからいいじゃん。別にフラグメントが手に入らないならライムには関係ない。でもこれ記事にもしにくいんだよね。こういう事件ってゴシップ寄りじゃん。ああいう下世話な感じの煽りって考えるの好きじゃないし。あれ、どうしたの白井ちゃん。ううん、なんでもない。なんだろう、何か引っかかるような。とにかくリカチンに報告に行こうよ。そうだね。So this might took the fall or something?いた、リカと三井さん。なんだか様子がおかしいね。嘘、ミキ先輩が犯人なわけない。私だってまだ信じられないって。でも実際そうなんだから仕方ないじゃん。二人とも犯人のこと、もうそれにしてもどうしてあんなに怒ってるんだろう。あ、会いたいでしょ、ミキ先輩。うん、まあ。私たちが陸上を始めたきっかけだもんね。最近また100メートルの記録を更新したんだよ。アコから聞いた犯人の名前、リカたちの憧れの先輩だった。ひなちゃん？っていうか、こんな時までゲームしないでよ。香りは悲しくないの？香り！悲しいに決まってんじゃん。先輩のことすげえ尊敬してたし、目標にもしてた。それが裏切られたっていうか、話聞いた時マジで幻滅したし。なんだっての。What else can she say? だってどうもできないでしょ。そんな風に怒鳴ったらどうにかなるわけ。先輩が犯人だったって事実がなくなるわけじゃないじゃん。それはひなちゃん、喧嘩を止めないとだよね。二人とも落ち着いて。誰？ひなこちゃん。先輩のことショックなのはわかる。
でも、だからって二人が喧嘩するのは違うと思う。何が違うっていうのさ。あんたは関係ないんだから。そうだよ、ひな子ちゃん。悪いけど、これは私たちの問題なの。え？ミキ先輩に憧れて、陸上部に入って。暴走が。許せない。私ら、裏切られたんだよ。Oh, we got two of them. こっちも？まさか二人同時だなんて。まずいね、これは。順番に入るしかない。それしかなさそうね。でも、顧問はみんなで共有している集合的無意識の世界。同じ感情が暴走しているのなら、二人のフラグメントも近い距離にあるかも。わかった、行こう。二人とも絶対に助けてみせる。今回は悲しみのゾーンみたいだね。ここまで伝わってくる。胸が張り裂けそうなくらい悲しい気持ち、早く見つけないと。行こう、ひなちゃん。うん。I was about to say, what a load, and that scared the crap out of me. Yup! Ikku yo! Yosh! Dondo ikku! Chita! Yoyu, yoyu!Fragment. Hop. How dare you? Kill that item.フラグメントがいくつもある。それに魔物がたくさん。多分盗撮されてショックだった。他の陸上部員たちのだと思う。それに魔物が引き寄せられてるんだね。まず魔物を倒してみんなを助けないと。分かった、二人とも。
しょうかな。どうしよう。Stop and freeze up my team. 必殺の。大丈夫？お疲れ。うん。今のうちに固定化して。これ全部？ううん、さすがに面識がない人のフラグメントの固定化は難しいと思う。その人がどんな人かわからないと、どうしてそんな感情を持ったのか理解できないからね。だから今回はリカちゃんとカオリちゃんのものを探してほしいの。でも一体どれが？Part of ones that are probably. Hina-chan? Tabun, この fragment だと思う。なんとなくだけど、そんな気がする。どうして、どうして、ミキ先輩はあんなこと。私たち。本当に憧れてたのに。なんで先輩は私たちの目標だったのに。本当裏切られた気分だよ。二人にとって先輩は陸上を始めたきっかけなんだよね。私もまだうまく踊れなかった頃、同じバレエ教室の先輩たちがすごく大きく感じられた。でも先輩たちの人となりを知っていくと、意地悪な人もいたりして、バレエは上手いのにひどい人だなって思った。勝手に期待して、勝手に幻を作り上げて、勝手に裏切られただけ。でもやっぱり悲しいよね。大丈夫？二人とも。なんか気持ちがわーってなっちゃって。頭の中がごちゃごちゃっていうか、わけわかんなくなっちゃった。この指輪をつけてみて、落ち着くと思うよ。何それ、パワーストーンかなんか？気休めでもいいじゃん。ほらほら、いいからつけてみてって。ありがとう。まあいいけどさ、なんか疲れちゃった。ひなこでいいかな。さっきは八つ当たりしちゃったね。三井さん。ああ、私のことも香りでいいよ。あんま堅苦しいのは苦手だしさ。あ、うん、分かった。香り。うん。それよりさ、なんだかごめんね、本当に。あんたたちのこと巻き込んじゃって。勝手に私らが憧れてさ、勝手に幻滅したってだけの話なんだよね。別に先輩だってそう思われたかったわけじゃないだろうし、先輩も勝手に期待されることに疲れちゃったのかもね。先輩も本当は結果なんて求めてなくて、ただ陸上が好きなだけだったのかも。それがいつの間にか純粋に楽しめなくなったりして、
苦しかったのかな。そうだね。まあ結果のない頑張りなんて私には理解できないけど。香織、その陸上をもう一回頑張ってインターハイとか目指したりはしない？また一緒にバトンをつなぐことできないかな？それはもうやらないって何度も言ったじゃん。でもやっぱり私は香織と一緒に走るのが楽しかった。ごめん。フラグメントを手に入れても問題が解決するわけじゃないか。それじゃ私もう行くわ。リカ、その大丈夫だよ。先輩も陸上も私たちをつなぐものはなくなっちゃったけど、それでも私たち友達だから、これからもずっと仲良しだよ。いつかバトンを受け取ってくれる日が来るかもって信じ、そうに決まってる。そっか、うん、そうだよね。Okay, guys, gonna stop here. I'll see you guys next time.